はい、こんにちは、ドクター秋吉です。今回は伸びたまぶたと重たいまぶたのセルフチェック方法に関してお話ししていきたいと思います。ただまぶたの種類によっては NG 行動というのもありますので、それも詳しく説明していきたいと思います。最後までご覧になってチャンネル登録をよろしくお願いいたします。ダイレクトメッセージとか、あとはカウンセリングでもお客様にご相談いただくんですけども、重たいまぶたっていう表現を使われる方多いんですね。私まぶた重たいんですけど埋没できますかとか、だったら綺麗な二重になりますかとか聞かれるんですね。お客様が言う重たいっていうのには本当にですね、皮膚が分厚くてまぶたが厚ぼったい重たいっていうパターンと、まぶたの皮膚がたるんで伸びていてですね、皮膚が余ってる状態を重たいとおっしゃる方もいらっしゃるんですね。それぞれの違いと、セルフチェック方法に関してですね、重たいまぶたに関して、重たいまぶたっていうのはそもそもまぶたの組織が多いんですね。何が多いかっていうと、皮膚が厚いとか眼輪筋っていう周りの筋肉が多いとか、脂肪が多いとかですね。その脂肪にも眼下脂肪っていうですね、目をクッションのように包む脂肪とか、ルーフっていうね、角膜前脂肪って言われるこの辺りに薄く広がる脂肪があるんですけど、そういうのが多いとか、いろいろ原因があります。まぶたの皮膚が厚いっていうことは、そもそも顔全体の皮膚が厚い傾向にあるんですね。そのチェック方法としては、鏡を見ていただくときにまぶたの血管が透けて見えないような人っていうのは皮膚が厚いことが多いです。お鼻を見ていただいたときに、この鼻の軟骨の形が全然浮き出てない、丸くて潰れたような鼻をしている方っていうのは、鼻の皮膚が厚いことが多いですね。そういった方っていうのは、まぶたの皮膚も厚いです。皮膚以外にもその筋肉が厚い、これは正直ですね、セルフチェックはかなり厳しいんですけども、眼輪筋っていう目を覆う筋肉が厚い方っていうのもいらっしゃいます。脂肪が多い、脂肪が多いっていうのは風船の中身と一緒でですね、中身がパンパンに詰まってる状態のまぶたですね。脂肪にも2種類あると先ほど申し上げましたけども、そのうちの眼下脂肪っていうのはセルフチェックが可能です。目をつぶっていただいて、下をグッと押していただくんですね。眼下脂肪っていうのは目の上から下まで覆ってますので、下をグーッと押すと上が飛び出てきます。その時にこうつまんでいただいて、皮膚の下にもう一個袋みたいなのを触れるんですね。皮膚の下にもう一個こう滑るちっちゃい袋みたいなのがある人っていうのは眼下脂肪多い人ですね。そういった方っていうのは眼下脂肪を取ってあげると皮膚の厚み改善できたりもします。さっき言った角膜前脂肪、この辺りの脂肪っていうのも、これもですね、正直セルフチェックは厳しいですね。エコーを当ててみるとか切ってみないとわからないっていうところが実際のところです。伸びたまぶたっていうのはどういったものかに関してお話していきたいと思います。伸びたまぶたっていうのはその名の通り皮膚が伸びちゃったまぶたですね。皮膚がたるんだまぶたっていうのは、若い人っていうのはアイプチ、アイテープのやりすぎがほとんどですね。それ以外はもちろん年齢とともに人間の皮膚たるんでいきますから、30代40代以降皮膚がたるんでくることもあります。アイプチのやりすぎの方っていうのは、目の皮膚にシワシワができていて、目を開けても見えみたいになってたりとか、アイテープやアイプチによるかぶれで赤みがあったりとか、皮膚自体にかさつきや分厚さがあったりすることが特徴です。加齢によるたるみ、もちろん人間で年を取る皮膚たるんでいきますから、30代40代になっていくとどうしても皮膚がですね、薄くたるんとした感じになっていくことが多いです。伸びたまぶたのチェック方法としてはですね、分厚いまぶたみたいに厚くて跳ね返すような感じ、中身が詰まってる感じではなくて、皮膚がたるんと伸びて引っ張った伸びるような、そういった感じが伸びたまぶたと言えます。目を開けた時とかに見えになる方っていうのは、皮膚が余って伸びている可能性が高いと言えます。ではですね、NG 行動に関してですけど、特に伸びたまぶたの場合っていうのは、若い方っていうのはアイプチとかアイテープを使っている方が伸びている方が多いんですね。そういった方はそれ以上ずっと使い続けてしまって、余計に伸びてしまって皮膚を切り取らないと元に戻らないってことになってしまうんですね。そうならないように今すぐやめるようにしてください。では重たいまぶたと伸びたまぶた、それぞれの改善方法なんですけども、重たいまぶたっていうのは皮膚が厚い場合、筋肉が厚い場合、脂肪が多い場合分けられるんですね。ちょうど皮膚が厚い場合ってのは、これはもうどうしようもないところがあります。切開二重で一部その皮膚を切り取るにしても、厚み自体は変わらないので皮膚の厚みを変えることは難しいですね。皮膚が厚い方がですね、二重整形しようと思った時に、埋没よりも切開の方がいいことが多いんですけども、切開してもですね、バッチリ綺麗な平行二重っていうのは難しいことが多いです。なので二重整形を考える場合には、幅をあまり取りすぎない末広二重とかがおすすめです。続いて筋肉が多い場合ですけど、これもですね、筋肉単品が多いかどうかっていうのを見極めるっていうのは、手術せずには難しいんですね。手術した場合には、例えば前切開とか前下切開の時に一部眼輪筋を切り取ることはできます。それによって重たいまぶたを少し軽減することではできますね。で、一番多い場合が脂肪が多い場合、特に眼下脂肪が多い場合なんですね。眼下脂肪が多いっていうのは、これ幸い一番ですね、改善しやすいです。前切開みたいに何センチも切らなくても 3,4 ミリ切るだけで眼下脂肪取れますから、一気にまぶたが軽くできますし、埋没と組み合わせてですね、行うことによって目尻まできっかりラインが入ったりとか、あと埋没を持続力を増しますから、目もスッキリしますし、埋没も取りにくくなるので、セットで行うことはすごくおすすめですね。もう一個言った角膜前脂肪、ルーフっていうのが多い時、これもまあ正直ですね、外からの進出では難しいんですけども、前下切開とかの時に取るのが一般的です。伸びたまぶたの改善方法ですけども、若い方がですね、アイプチアイテープのしすぎ伸びてしまった場合っていうのは、やっぱアイプチアイテープをやめていただいて、二重整形、埋没大切開などしていただくことっていうのが、一番の解決方法とは言えます。まぶたが少し伸びてるぐらいであれば、埋没法によって皮膚の食い込みを作ることで一気にスッキリ感が増しますし、皮膚切除することなく埋没法で綺麗な二重にすることが可能です。ある程度は年齢が上の方の皮膚のたるみっていうのは、一部やっぱり切除しないと改善難しい場合も多いので、そういった場合はたるみ取り併用の前切開二重とか前下切開によって皮膚を一部綺
き取ってあげるってことが大事になります。ここまで申し上げましたように、重たいまぶたと伸びたまぶたっていうのがあるんですけども、セルフチェックで全て正しい診断をするっていうのは難しいんですね。なのでやっぱり一度ですね、カウンセリングに来ていただいて、自分のまぶたがどういった状態なのか、何をやっちゃダメなのか、何をやるといいのかっていうのを診察の上ご提案させていただければと思います。 TDC クリニックでは無料カウンセリングを行っておりますので、お気軽にお問い合わせください。カウンセリングのご予約や当院で行っているメニューに関しましては、概要欄のリンクからご覧になってください。ということで、今回は重たいまぶたと伸びたまぶたのセルフチェック方法や NG 行動、その改善方法に関して詳しくお伝えさせていただきました。今後もこのチャンネルでは美容に関する投稿をたくさん上げていきますので、ぜひチャンネル登録、高評価ボタン、インスタグラムアカウントのフォローをよろしくお願いいたします。またコメント欄で動画への質問や感想もお待ちしております。コメントで聞きにくい質問に関しましては、 LINE アットからメッセージを受けたまっておりますので、お気軽によろしくお願いいたします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。さよなら。